それではチーム3の皆さん、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。こんにちは。福島工業高等専門学校コミュニケーション情報学科坂本ありさです。三平あつみです。私は富岡町出身です。地元福島の復興のため、第2部ではロボット産業の展開について提言させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。これからご覧のスライドのような順番でお話しさせていただきます。さて、産業の育成なしに福島の復興はありえないと私たちは考えています。その産業育成の一つとしてハイロビジネスを考えるべきだと思います。ただしハイロという言葉ではイメージが悪いので、ロボット産業の育成と言い換えることを提案します。ハイロビジネスにおいてロボット技術は必要不可欠です。今後革新的な進歩が予想されるロボット技術を福島で育成し産業に育てるためにはどうしたらよいでしょうか。そのためにはまずモックのすぐ近くにロボットのメンテナンス施設を誘致することが必要です。モックで開発したロボットを実地実験を行うと必ず故障が発生し改善点が見えてきます。即座に対応するためにはモック付近にロボットのメンテナンス施設が必要不可欠です。その施設への人材や部品の供給はその地域に求められ、地域内で技術の伝播が行われることになります。その結果メンテナンス施設の運営をより効率的に進めるためには、部品を生産するサポート施設の整備も必要となってきます。これらのメンテナンス施設やサポート施設は生産工場へ発展することも考えられ、そのためには国からの支援が必要となります。ではロボットのメンテナンス施設を地域に誘致するためにはどうしたらよいでしょうか。まず地元自治体が地権者の同意を得て土地を購入して造成します。そのために国は購入資金を補助しなければなりません。そうして企業が参入しやすい条件を整えることがロボット産業育成の第一条件です。しかしロボット技術に資金を投入しても廃炉のためのロボットだけではビジネスとして市場が小さいため、価格が下がらず回収は困難です。そこで介護の需要が見込まれる福祉産業と TPP で改革が求められる農業への転用を考えました。まず福祉産業への雇用について説明します。少子高齢化により高齢者が増え、介護が大きな問題になっています。社会問題になっています。介護の現場は人手不足が続いており、その原因として給与水準が低いこと、労働が過酷であることなどが挙げられます。ロボット技術の開発により、ロボット技術を応用して介護用のロボットを開発することにより、従業員の給与水準を高めることが可能となったり、労働を改善することができると考えました。で、積極的に介護の現場での機械化を進めることで、労働生産性の向上が可能になると考えます。その結果、従業員の給料が上がり、介護産業の人手不足が解消できると考えられます。
護ロボットは今後海外の輸出も十分に期待できると考えられます。次に農業分野への応用について説明します。 TPP による関税の撤廃によりアジアなどから安い農作物、主に米などが流入し、日本の農業に大きなダメージを与えることが懸念されています。そうした状況のもとで日本の農業におけるコストダウンを図るためにさらなる機械化が求められることになるでしょう。例えば農業によって産出の神器である田植え機、トラクター、コンバイン、これらにロボット技術を応用して1台3役を実現できれば固定費である初期投資を抑えることが可能になります。つまり農産物の価格を下げて国際競争力を高めることが可能になるということです。介護と製作の市場の大きさをご覧のスライドのように簡単に試算しました。両方を合わせると約4兆2000億円の市場があるということになります。このように介護と農業で大きな市場となるため、企業が参入する価値は十分にあると考えられます。現在ロボット技術を展開している企業がロボット技術を応用して介護産業、農業で技術を応用し、新たな介護用のロボット、農業用ロボットを開発することによって介護産業では人手不足の解消につながり、農業では TPP への対抗策になると考えられます。最後にまとめです。僕の実地実験で使用するロボットのメンテナンス施設を地域に誘致し、ロボット産業の育成を行います。施設で必要となる人材や部品の生産を地元から求めることで、その地域の復興につながると考えました。さらに市場を拡大するために介護産業と農業でロボット技術の応用をすることを提案いたします。介護ロボットの開発により、従業員の給与水準の増加や介護での過酷な労働環境の改善も実現できると考えられます。また農業におけるロボット技術の応用は TPP への対抗策となります。農業機器の統合を進めることによって初期投資を抑え、農産物の価格を下げることが可能になり、国際競争力の向上につながると考えられます。しかしこれらの産業を育成するためには国からの資金援助が必要となります。復興を実現するためには国の支援と地元自治体の工夫と企業の努力が必要不可欠だと考えます。以上のことから、ロボット産業を育成し、その技術を介護産業、農業へ転用することで福島の復興が十分に期待できると考えております。福島の復興に向け、私たちの提案をまず政策として実現してご検討していただきたいと思います。これで発表終わります。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。次の質問ありがとうございました。